全体がダンスホールだ。ノーリミットパーティー、ヒューリーゴー。みんなが主役のこのパーティー、さあこのパーティーを一緒に盛り上げてくれる人は多く変だ。みんなも立てる。よし、ピカチュウ、そして他のポケモンたちに続いてみんなそれぞれカモン。レッツゴー。エロから始まるパーティー、主役はそうエブバディ。カモン、Are you ready? ダンスパーティー。3、2、1、カモン。そしてサークル反対も頭をすりく回してプップッ。いいね、そのダンスを覚えて一緒に盛り上がろう。後ろもみんなもプップッ。最高、色が巻いてきた。ストリートにもっとカモン。ポケモンたちの真似をしてプップッ。最高、最後のみんなもバッチリだ。まだまだいくよ。あれよりみんなでプッ。ストリートにもっとエヴァにカモン。みんなでゲットポケモン、そうよ君の限界をついついまずも使う。ポイントさせてタックル。反対も頭をセーフ。エビバディジャンプジャンプ。ポイントさせてタックル。反対も頭をセーフ。エビバディジャンプジャンプ。ビートに乗ってヒートアップ。限界突破。エビバディジャンプジャンプ。今だバブルワンのスイッチオン。みんなの声聞かせてメイクビッグダンス。エビバディ
ズカモンノーリミットさあ合言葉はノーリミットボイスパレードカモン嬉しい気持ち楽しい気持ちをノーリミットに込めてパレードカモンいいねピカチュウも喜んでるねラスターパレードLOLYNIT 鳥羽根青パレエンダジョンジョンポンエンダもともとパーティーエンダキックでやってノーリミットパーティー Thank you ストリートに出たみんな気をつけてストリートサイドに戻ってくれ最高だったねアチューイエイイエイイエイ最高みんなありがとう皆さんいかがでしたか最高のパレードでしたね。今日一日もっともっと楽しんでくださいね。まさにノーリミット最後にもう一度行こうねこのパーティーはノーリミット